はい、皆さんこんにちは、しらたんです。今回は自由で買える秋におすすめのボトムスを3つご紹介したいと思います。ではレッツゴー。はい、ということで今回は自由で買えるおすすめのボトムス3つご紹介するんですけど、まず1つ目、じゃん、こちらになります。はい、こんな感じでベージュのワイドパンツになってます。私は M サイズを購入しました。このパンツはなんか前々からこういうベージュのチノパンっていうのが気になっていたんですけど、なかなか挑戦できなくって、でなんかインスタグラムとかウェアとか見ててもこういうパンツを組んだコーデとかめちゃくちゃ可愛いなと思ってて、自由とかにあるのかなと思って見てみたらあったのでこれ買ってきました。このパンツは本当にどんなトップスでも合うなと思ってて、でもなんかパンツがベージュでくすんでいるので絶対上はグレーとかは持ってくるのはダメだと思うんですけど、白でも合うし黒でも合うし、なんか黄色とかそういうブラウン系のトップスでも統一感が出て可愛いんじゃないかなと思います。でこれもうベルトがついてて、もともとこういうなんかベルトなんですけど、ベルトがついてるからウエストも細く見えるし、あとハイウエストで履けるんですごい足が長く見えます。なんかちょっとこれは大人っぽい格好が好きな方とかにおすすめできるパンツかなと思います。これにコンバースとか合わせてカジュアルダウンして着るのもすごく可愛いなと思います。この上からチェスターコートとか羽織っても全然可愛いかなと思うので、冬まで使えるかなって感じです。でこれが1990円でした。続いてはこちらです。このベロアのスカートになります。長めのスカートなんですけど、とりあえずこの色味がめちゃくちゃ可愛いんですよね。なんかちょっと画面で見るとすごいブルーって感じの濃い青って感じがすると思うんですけど、本当水色と青色の間みたいな感じの色で、最近こういう感じ、こういう色味が結構いろんなブランドで出てると思うんですけど、深い青が気になっててこれ買ってみました。ちなみに私は S サイズを購入しました。でこれ昨日も着てたんですけど、なんかもうすごい本当にラインが綺麗に出てすごいスタイルがよく見えます。なんかタイトスカートとかってお尻がポコって出ちゃったりするタイプのスカートとかあると思うんですけど、このスカート結構ゆったりしてるのでそんなにお尻は気にならないかなと思います。でウエストもゴムなのですごい履きやすいです。でこれ昨日履いてて思ったんですけど、すんごい歩きやすいんですよね。なんかタイトスカートとかって固めの素材が多いと思うので、なんか足があんま開かなくて歩きにくいとかあると思うんですけど、これすごい伸びるんですよ。あるかな、すごい伸びるんですね。すごい歩きやすいし気に入りました。で本当にもう実際見ないと分かんないんですけど、めちゃくちゃいい色なので皆さんぜひ自由行った時に見てみてください。でこれもともと1990円プラス税なんですけど、アプリ会員限定価格で1490円プラス税になってました。もうラストは今季秋王道アイテム、じゃん、フレンチェックのワイドパンツです。このパンツは見た時に可愛いと思って、なんかもう衝動買いっていう感じなんですけど、ちゃんと試着もしたんですけど、もちろんこれもワイドパンツ、さっき1着目と同じワイドパンツなんですけど、すごいあの丈が長めになってて気に入りました。あ、ちなみに M サイズも購入しました。でなんか柄もそんなにチェックなんですけど、そんなに細かくないチェックなので、なんか全然もちろん大人の方でも大人っぽく着れると思うし、高校生とかでもすごい着こなせそうなチェックの柄だったので買ってみました。なんかこれに黒でまとめて、他はちょっとなんて言うんだろう、ストリート系じゃないけどそんな感じで着てみたりとか、もちろんなんかフォーマルな感じでも着れると思うし、すごいいろんな世代の方が着れるアイテムかなと思います。でこれもベルトがついてるのですごいお得だなって思います。で後ろはねゴムになってるので、この秋はやっぱりこういうチェックの柄を一つ持っておくとすごいね使えると思うんで、ぜひ皆さん GU 行ったらこれ見てみてください。でこれはちなみに2490円プラス税でした。はい、今回はこんな感じで3つご紹介したんですけど、私よく GU 愛用してるんですけど、最近の GU 本当グレードアップしてるなと思いました。プチプラに見えない商品とかも置いてるし、空張りとかもすごい多かったりだとか、なんかもう1000円いかずに買えちゃうアイテムとかもたまに売ってたりするんで、本当に見逃せないなと思います。今回の紹介した商品が少しでも参考になったなと思っていただけたら、グッドボタンとチャンネル登録よろしくお願いします。最後まで見てくれてありがとうございました。また次回の動画も見てくれると嬉しいです。ではバイバーイ。